どことどこは、あ、同じだとか、同じことを繰り返してるみたいのを、まず先にチェックしましょう。うん、必ずね。うんうん、でそれから行くと楽でしょ。そうですね、今みたいに途中で、うん、そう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 、なんかうん、むやみにこう弾き始めてなんか分かんなくなるんじゃなくて、最初にきちんと見てどういう出来方してるかっていうのをちゃんと見て、で、あ、こことここは同じだっていうふうなことをね、うん、分かってると弾きやすいでしょ。弾きやすい、その方が絶対、ね、うんうん、効率いいでしょ。うん、でだから例えば同じところが同じなんか色分けしてなんかするとかしてもいいですよ。やってみます？オレンジとか、はい。うん、それで、うん、例えばこうやってカッコしてやってもいいし、こう四角くくくっちゃってもいいかもね。ここ、うん、オレンジで。で、じゃあここオレンジでこう四角に囲っちゃう。うん、ここでここまでね。うん、そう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 。そしたら同じところありますか？この下が、ん？違うの。違うでしょ。はい。うん、で、こことここはどうですか？こことここ。ここは同じですよね、うん。なので、こことここは同じと。うん。で、ちょっとここだけチェックしとくとか。ちょっと違う。ここ違うぞ、みたいな。うん。そして、まだ同じのあるよね。そうそうそう。なので、ここも、そしたらオレンジで。と、ここだけが違うよね。違いますね。うん。じゃあ、例えば、よいしょ。じゃあ、例えば、緑にしとくとか。うんうん。そうそうそう。うん。点しとくと分かりやすいでしょ。それで、指番号は入れちゃって。うん、入れておけば迷わず弾けるから、逐一全部入れておけば、うん、いいと思うのね。で、そしたら、ここのパターンとここのパターンは、どうなってます？こっちは、うん、下がって、うん、こっち上がって、うん、上がってく、下がってく、うん、そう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 、逆向きに。うん、だから、なんかこう、うん、行き方が、向きが逆ですよね。うんうん、狭まってくるのと広がっていくっていうので、うん、そうで、そういうことがちゃんと最初に分かってれば、うん、そうですね、動きがただそう、うん、ただむやみにやらないで、うん、そうすると、あ、こことここ同じだから、特にこことここは全く同じだから、うん、もうここを弾ければ弾けるし、ここが弾ければこっちの方がただ伸ばしてるだけだから、うん、ね、うん、簡単だし、はい、うん、そうですね、うん、ということで、そうそうそう、こうやってね、色分けして、まずはちゃんとどういう出来方してるかっていうのを、形を、うん、そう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 、でここ全く同じで、リズムも全く同じでしょ。でここはそう、動きは反対だけどリズムどうですか？タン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 、うん、タン、うん、ってリズムは同じでしょ。うん、だからそういうこともちゃんと、うん、自分で把握して、うんうん、そう、そうやってやっていくと効率いいですよ。うんうん。そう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 。ね。はい。そういうことで。うん。じゃあやってみる？はい。はい。だから最初は5、4、3、2、1っていけばいいでしょ？うん、そうそうそう。5、4、3、2、1。ド、うん。ド、うん。そうそうそう。上げるのね。一回上げて、ド、うん。で、同じこと。伸ばしとく。2、3、4。で今度はそのうん。1、2、3、4、5。うん。うんうん。3。うん。ちゃんと鍵盤が元に戻るところまで。うん。そしてね。うん。そうですそうです。でそして5、4、3。そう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 、ほらもうできちゃったでしょ。そうですね、うんうん、はい、っていうんで、どの曲もそうやって調べて、なんなら、うん、色分けして、指使いも入れちゃって、うん、そうするとすごくやりやすくなると、ね、うんうん、そうですそうです、はい、はい、うん、これおすすめです、はい、うん、じゃあ、うん、これはそういうことにしておいて、でね、これもねやるといいなと思って準備しておいたので。
ね、これまあ指の練習、指を動かすトレーニングね、なんだけども。